ヤマピーチャンネル Do It Yourself。はい、どうもヤマピーです。今日は8月の1日です。渋々湾に浮いてます。車中泊からの証拠になります。さて今日は何が釣れるでしょうか。お楽しみに。しました。モーニングフィッシュ。何かな。根魚っぽいね。ないかな。ないか根魚。さあ、モーニングフィッシュは何でしょうか。2匹。また2匹です。よっしゃ。また2匹ゲットしました。2匹。なんかな。引き出した。引き出した。おお。大きいのかな。引き出した。行こう。なんかな。大きいかもこれ。これは時間がかかりそうだな。なんかな。長期戦です。これは長期戦です。さて何がかかったのでしょうか。潜るからな。根魚かな。さあ、なんかな。ちょっとわかんない。なんでしょうか。無理しないで出していきます。
ます。もう相手がちょっと疲れるのをね分かってかなんでしょうか。戦いは長くなりそうです。引きがすごいんだよね。なんだ出てきた。なんだ、青か青かウリか。出てきた。ウリっぽいね。見えてきました。ウリだ。空気をそして、よし、そろそろいけるかな。深いね。80番分やね。ナイスフィッシュ。でっか。重っ。重っ。70かな。よいしょ。でっかいど。でっかいど。70オーバーかな。70オーバー。でっかいどを釣りました。ナイスフィッシュです。よし。ナイスフィッシュ。なんかヒットしました。なんだ？青物かな？何色か？さて、何でしょうか？ぬるやがらをゲットしました。はい、時刻がね11時になりました。
人流しして帰ります。さて何か釣れるでしょうか。よっしゃ、ラストフィッシュ。軽いな、軽い。なんかなこれ、エソ重はた、軽いです。さあ最後は最後はエソでした。帰ります。あ、ダメかこれ。